のナイス川柳。無人販売はエンマの出張所。お題フェア。カエルヤギさん。見つかったノートの隅の自作歌詞。お題痛々しい。もこみさん。埼玉と知らずに住んでた状況後。お題見当違い。とも子1967。酔い止めと信じて飲んだ胃薬を。お題見当違い。シルバさん。仕事より体力消耗口喧嘩。お題痛々しい。ゆうさん。聞かぬのが武士の情けだ。チョコの数。お題痛々しい。まここしゃん。ドスドスとダンス動画に響く音。お題想像しい。まここしゃん。当たり前。いやよいやよは嫌なのよ。お題見当違い。カムイさん。サプライズゲストは彼のお母さん。お題見当違い。ピカラさん。気づかない。少し太った。はい、げんこつ。お題見当違い。ハノさん。チョコもらう。当てはないけど騒ぐ胸。お題想像しい。テラリュウさん。上品な言葉を使って舌噛んだ。お題痛々しい。ローズ桜子さん。きついのは階段よりも寒暖差。お題つらい。ゆうさん。それ痛そう。言われた途端に激痛が。お題痛々しい。不器用カッパさん。ギリチョコも置くと手渡し格差つけ。お題アンフェア。ゆうさん。杉山と名乗ると涙目花粉症。お題名字すっぽんさん。15時に昼から何も食べてない。お題めめしい。高原工業工さん。パン焼こうとグリル開けたら昨日のパン。お題痛々しい。アキソルさん。チョコゼロ個、コロナ禍だから仕方ない。お題見当違い。金時さん。探し物、過去の自分との勝負。お題異次元。十字野郎さん。忖度を体重計に求めても。お題見当違い。ノーさん。珍しい名字で名前の影薄く。お題名字ピカラさん。材料は同じと失敗作俺に。お題フェア。とも子1967。マネキンと同じコーデが似合わない。お題見当違い。テラリュウさん。スーパーの寄り道コース、いちごフェア。お題フェア。花うららさん。ペット見て、本当はペット抱く私見て。お題痛々しい。シャリベン太郎さん。